立花さん、3番テーブルにメニュー持って行ってくれる？はい、わかりました。私の名前は、立花瑞希。今年で45歳になる。現在は、近所のレストランで働き、忙しい毎日を送っている。ずっと独身だったのだが、実は過去に子供を産んだことがあった。息子を手放したのは、もう20年以上前の話になる。当時の自分は浅はかだった。今思えば本当に恥ずかしい。20年前、私は付き合っていた男性との間に子供を設けた。え？子供を認知しろ？ええ、あなたとの子なの。一緒になってくれるわよね。それ本当に俺の子供か？顔をしかめながらそういう彼に、頭が真っ白になってしまった。もちろん、あなたの子よ。なんでそんなこと言うの？だってそんな急にできるなんて、おかしいじゃないか。それとも俺を働かせようとする嘘か？そうなんだろ？彼の言葉に、愕然とする。当時私は、失業中の彼を養っている状態だった。失業して半年経って彼は日雇いの仕事はするものの、きちんとした仕事に就く気配はなかった。仕方なく自然と私が彼を養うようになっていったのだ。そして彼との間に子供ができ、彼も喜んでくれる。そう思って妊娠を報告したのに、その反応に目の前が真っ暗になった。それから後のことはショックであまり覚えていない。妊娠を告げて数日後に彼は住んでいるアパートに帰ってこなくなった。私は絶望感を感じながら大きくなるお腹を抱え、途方に暮れるようになる。自分のもとに来てくれた小さな命。大切な我が子を諦めることなんてできない。かといって、子供を一人で育てる勇気もなかった。彼が私の貯金を持ち出して、ほぼ無一文だったからだ。それに出産してしばらくは働くことはできないので、生活保護などを受けて、子供を育てる道もあったかもしれないが、私はその道を選ぶことができなかった。考えに考えて我が子を養子に出すことを決断し、とある NPO 法人が運営する施設を訪れた。子供を養子に出したのは、生まれた我が子の将来を考えた結果だからだ。私のそばにいても、この子は幸せになれない。だったらこの子のことを幸せにできる人のもとに託した方がいい。すみません。よろしくお願いいたします。大丈夫。きっと幸せになりますよ。私たちが責任を持ってこの子をお預かりします。養子の仲介人に渡した瞬間は、今でも鮮明に頭に残っている。吸い込まれるような大きな目で、息子はじっと見つめてくる。すがるように自分に向けられていたその目を、忘れることはできない。あなたの大切な人を探します。今日はこちらの青年をご紹介しましょう。その日の昼、私は勤め先の休憩室で昼食をとっていた。まかないのスパゲティをゆっくりと食べながら、テレビを見ていると、生き別れになった人を探してくれるという番組が放送されていた。数十年前までは盛んにこの手の番組があったように思う。でも、生き別れの子供に老後の面倒を見させようとする親たちが番組を悪用してしまったせいで、めっきり減ってしまった。でもたまにこうやって
特番が放映されることがあるようだ。どんな人が探してくれなんて頼むのかしら。依頼者は20歳の青年だった。私は成人した2年前に養子としてもらわれたことを両親から聞かされました。私を産んでくれた生みの母にどうしても会いたいのです。切実に訴える彼を見て、自分の生き別れの息子も同じ年頃だとぼんやりと思う。もし今でも一緒に暮らしていたら、こんな感じなのかな、と思っていたその時だ。テロップで流された彼の名前を見て、大きく目を見開いた。それは、息子につけた名前と同じだったからだ。食事をしていた手が止まり、かすかに震え出す。もしよかったら、この名前をつけてもらいたいです。頭の中に、昔の記憶がよぎる。仲介人に頼んで、我が子を渡したこと。この名前をつけてほしいとお願いしたこと。でもまさか、本当にその名前を息子につけてもらえるなんて思わなかった。まさかと思うけど、あの顔、どことなく私に似てるかも。その後は少し上の空で仕事もまともにできなかった。家に帰ってからもテレビに出ていた青年のことをずっと考えていた。彼の名前は月城武史。武史の名は勇ましく生きていけるように、息子につけてほしいと希望した名前だった。でも武史なんて正直、ありふれた名前でもある。多分偶然だろう。そう思いながらも、番組の連絡先へと電話をしていたのだった。それから数日もしないうちに、番組のスタッフが私の家にやってきた。確かに、月城さんのお話と一致するところが多いですね。自分の過去を話すと、八重木さんと名乗った男性は、うなずきながらそう話す。子供は特別養子縁組で、私との親子関係が解消されています。それに武史を引き受けてくれた NPO 法人も、私たちの情報は漏らさないでしょう。でももし、私とその月城くんとの DNA が一致すれば。そうですね。あなた方は血縁関係のある親子と認められます。八重木さんの言葉に望みを託したいと思った。もし月城くんが私の子である武史だとしたら、生き別れた息子に会えるかもしれないという淡い希望も芽生えていた。月城くんは DNA 検査に応じてくれるでしょうか。拒否される可能性もありますよね。彼も自分の出生について知りたいと言っていました。断ることはないと思いますよ。そうですか。よかった。その言葉に安堵する。そして息子に会えるかもしれないという希望に胸を膨らませていた。それからしばらくして DNA の検査結果が来た。結果は親子関係ありとなり、月城くんは正真正銘私の息子だと分かった。それを八重木さんから知らされたとき、私はその場で倒れそうになってしまった。ちょっと、大丈夫ですか？はい、大丈夫です。まさか本当に息子に会えるなんて思わなかったものですから。自分の息子に会える日が来るなんて、まるで夢のような現実に嬉しい反面不安になる。彼は私と本当に会いたいのだろうか。自分の出生を知ってショックを受けたかもしれない。私は彼と会ってちゃんと話すことができるのだろうか。そう思ってしまう自分がいるのだ。
もし私が実の親に捨てられたと知ったら、その親のことを恨むと思う。それと同じで、彼は私のことを恨んでいるんじゃないだろうか。そんな不安がじりじりと心の中を支配していった。その日の夜、押し入れの中からあるものを取り出していた。もし彼が私を恨んでいるとしたら、なおさら会うべきよね。そっと押し入れの中からアルバムを取り出す。そこには一枚だけ、若い頃の私と赤ん坊のたけしが写っている写真があった。病院の方が記念にと撮って送ってくれたものだ。くしゃくしゃの顔をしたたけしは目をつむっていて眠っているように見える。生まれた時にはこの両手に収まるほど小さかった子が今は20歳の青年になっている。彼がどんな思いを抱えて生きてきたのか私にはわからない。でも何を言われてもそれをきちんと受け止めなければならない。それが月城くんへの償いだと思うから。そして私たちは番組スタッフの立ち会いのもと、顔を合わせることになった。あなたが立花瑞希さんですか？はい、そうです。少し緊張しながらも、はにかんだ笑みを浮かべる彼は、どことなく自分と似ている。ああ、本当に月城くんは私の息子なのだと心の底から思った。あんなに小さかった子がこんなに大きくなってくれた。それに感慨を覚えていると月城くんが口を開く。ご迷惑じゃなかったですか？手放した息子が突然テレビに出て、あなたを探し始めて。いえ、そんな迷惑なんかじゃないです。あなたに何と言われようと、それを受け止めるのが私の役目だと思って、今日は来ました。本当に私は、あなたにひどいことをしてしまって、ごめんなさい。何を言われても私は受け入れるつもりです。私は頭を下げると、彼は困惑した様子で言った。お母さんって呼んでもいいですか？え？驚いた私は思わず顔を上げ、彼のことを凝視する。実は自分の育ての母は亡くなったんです。多分立花さんの話を打ち明けたのは、俺が一人になるのを防ぎたかったからだと思うんです。俺の母親は一人じゃないって伝えたかったのかも。そんなことが。彼を引き取ってくれた方が病気で亡くなっていた。その言葉に衝撃を受ける。母はずっと俺を実の子として可愛がってくれました。もちろん父も同じです。そして俺を産んでくれたあなたに感謝していると母は言っていました。私に感謝してる？彼の言葉に涙が溢れてくる。ずっとたけしを手放したことを悪いことだと思っていた。その行為に対して感謝してくれる方がいるなんて思いもしなかったのだ。それはこっちのセリフだわ。私の代わりにあなたをこんな立派に大切に育ててくれて、なんとお礼を言ったらいいか。ボロボロと目から涙がこぼれる。そんな私に月城くんはそっと頭を下げたのだ。俺を産んでくれて本当にありがとうございます。そのおかげで父と母に会えました。とても感謝しています。月城くん。そっと涙を拭う私に、月城くんはハンカチを差し出す。
これ、使ってください。ありがとう。そのハンカチを受け取り、涙を拭った。私の日常を変えたくないとの月城くんの申し出により、番組の中で匿名として彼との再会を果たした。顔が見えない状態で、すりガラス越しに月城くんを見る。彼はその際に、私宛てに書いた手紙を読んでくれた。産んでくれてありがとう。涙ながらに言ってくれた。私は実の息子の優しさに胸が温かくなり、誰にも見えないその場所でポロポロと涙を流した。そして番組が放送された数日後に、彼から再び電話があった。あら、どうしたの？母さん。じゃなくて、橘さん。よそよそしい感じの彼に、優しい口調で言う。お母さんでいいわよ。はい。母さん。実は提案があって、自分の育ての父親があなたに会いたいそうなんです。え？お父さんが？はい。よければ会っていただけませんか？彼の言葉に迷いが生じる。息子を育ててくれたことはとても感謝している。でも私は自分の子を捨てた母親だ。そんな母親が彼の育ての親に会ってもいいものだろうか。そんな葛藤を覚え、返答ができないでいると。でもそんな私に彼はこう言ったのだ。父に会ってあげてください。あの人はあなたを必要としています。どうかお願いします。私を必要としている？それってどういうこと？それは会ってからお話しします。彼の言葉に引っかかりを覚えながらも、彼の父親と会うことになり、信じられないことを彼らから聞かされるのだった。こんにちは。はじめまして。たけしの育ての父です。どうも、はじめまして。彼のお父さんは、どことなく息子と雰囲気が似ていた。血がつながっていないのに、そう思えてしまうのが不思議だ。彼の名前は月城康というらしい。そして彼は私を見て、驚いた様子で目を見開く。どうかなさいましたか？いえ、目元が息子そっくりで、当たり前のことなんですが、血のつながりって、そういうところに出るんですね。そして愛しげに、私の目元を見つめたのだ。ちょっと父さん、そんなにジロジロ見てちゃ、橘さんに失礼だよ。あ、そうだな。そっと彼は視線をそらし、こんなことを言った。妻が病で倒れてからずっと考えていたことがありました。もう成人したとはいえ、このままではたけしの母親がいなくなってしまうと。するとやすしさんは眉を寄せて拳をぐっと握った。実は先日、病院に行った際、私にも癌が見つかったんです。え？驚きましたよ。場所は違えど、妻と同じ病に侵されるなんて。たけしがもしかしたら一人になってしまうかもしれないと、とても不安になりました。そんな時に、あなたのことを思い出し、以前より妻と話し合っていた出生のことをたけしに話しました。私たちがいなくなっても、この子の親がどこかにいることを、息子は一人じゃないのだと教えたかったんです。そんなことが。だから俺は、橘さん、いや、母さんに会いたいって思ったんだ。両親が亡くなったら、俺の家族はいなくなる。そうなる前に、自分の本当の親に会いたかった。だからもし、私に何かあったら、この子のそばに
いてあげてほしいんです。こんなことを突然お願いするのは本当に申し訳ないのですが、どうかお願いします。そう言ってやすしさんは、こちらに頭を下げた。頭を上げてください。私だって手放した子供を、施設から引き取って、立派に育てていただいて、なんて言ったらいいか。本当に月城さんには、頭が上がりません。自分で言葉を放つたびに、私は涙をこらえていた。もしたけしをそばに置いていたら、私は彼のことを幸せにできただろうか。ここまで立派に育てられてたかどうかもわからない。本当だったら、そうしなければならなかったのに、その義務を放棄した私の代わりに、やすしさんたちは大切に育ててくれた。そのことには感謝しかない。息子をここまで大切に育ててくださって、本当にありがとうございました。ボロボロと涙を流しながら、やすしさんに頭を下げる。いや、頭を上げてください。すみません。昔のことを思うと、いつも涙が出てきちゃって。母さん、俺はとっても幸せだったよ。これからだってそうだ。だから母さんの選択に誤りなんてないんだよ。自分を責めないで。俺は母さんに本当に感謝してるんだよ。月城くん。たけしでいいよ。そうね。たけしって呼ばなきゃね。たけしの言葉に涙を拭って微笑む。過去がどうあったとしても、彼は私の息子なのだ。だったら、これからはせめて、親として彼のそばにいてやりたい。たけし、やすしさん、これからもよろしくお願いいたします。そう言いながら私は二人に頭を下げた。彼らもそんな私に笑顔を見せてくれたのだった。それからやすしさんは何度か通院した後、癌の手術へと臨み、無事に成功。転移の恐れも今のところはなく、元気に過ごせているそうだ。私はたけしと連絡先を交換し、お互いの予定が合う日に近くへ出かけたり、食事をしたりしている。失った時間を取り戻すかのように、二人で穏やかな時間を過ごした。今私は人生の中で一番幸せな時を味わっているかもしれない。せっかくならやすしさんも誘えばとたけしに言うのだが、親子水入らずの時間を過ごしてほしいと、やすしさんは遠慮して笑顔で送り出してくれるらしい。本当にいいご両親に引き取ってもらえてよかったなぁと心から思った。近所の喫茶店でお茶をしながら聞いた話によると、彼には現在お付き合いをしている彼女がいて、それなりに交際期間も長いため、ゆくゆくは結婚を視野に入れているらしい。まだお互い若いから、結婚式とかいつになるかわからないんだけどさ、ちょっと気が早いんだけど、その時には母さんにも来てもらいたいと思って。嬉しいわ。ぜひ行かせて。楽しみにしてるからね。もしよければ、今度、母さんを紹介してもいい？実は彼女には、俺が養子に出たことをすでに話してるんだ。そしたらどんな環境で育ってきたかなんて、関係ないって言ってくれてさ。その時に、この人と一生添い遂げたいって思ったんだよね。そう。うん。すごくいい子でさ、自分から歩み寄って理解しようと努力してくれるんだ。母さんにも会って挨拶がしたいって言ってた。だからもしよければ、
今度父さんも含めて、みんなで食事でもどうかなって思ったんだけど、たけしの話に笑顔で答える。ぜひ私も今度挨拶をさせてほしいわ。食事会も楽しみにしてるわね。よかった。私の返答に彼はほっと一安心したようだ。暖かな昼下がり、息子とお茶をしながらこんな会話ができるなんて、以前の私だったら想像もしていなかった。あの時、たまたまテレビを見ていなかったら、たまたまあの番組が映っていなかったら、こんな展開はなかっただろう。もしかしたら運命が私を導いてくれたのかもしれない。感謝しなきゃね。なんか言った？なんでもない。息子の問いかけに笑顔で答える。何気ない話をしながら笑い合うこの時がとても幸せだ。これからも息子と過ごす一瞬一瞬を大切にしようと強く思った。